これか。2ターン以内にゼロにするんですけど、スペシャルカードが使用禁止で、で、相手がね、シャドウサダン？シャドウサダン鬼面同士っていう、結構ね、その、ひどい奴ら使ってくるんですよ。状態異常ですよね。だからちょっとした運です、これ。2ターン以内で。はい、こちらですよ。2体がね、状態異常を固めてから、お前本当にモンバト1のチーム構成そのまんまみたいなチームになってますよ。シャドウサダンはいねえけど。状態異常で守って、で、隣がなんか状態異常して、1そのままだな。まあ、一回主人公でやってみよう。はい。悪魔の爪。鬼面同士シャドウサタンが悪魔系統になりますんで、悪魔の爪、老眼の炎武が先行すれば大ダメージです。ただ、ストーマン立ち塞がるがこうあるんで、ちょっと油断ならないですね。はい。まあ、オトマはね、魔王を使った。はい。というわけでね、相手のチームのパッと見ると、エレメントソードはね、ほぼ全員弱点取ります。で、老眼の炎武は、立ち塞がらなかった場合、大打点が取れます。ホースデビルはね、とりあえずメラミ打つだけです。まあ、メラミがね、大体ストーマー狙ってくれるっていうこともありますんで、まあ、主人公入りで行くのはどうなんだろう？行けんのかな？おっと、でも、立ち塞がしてないよ。これ、マガマガジー光、ダークミョクト、いいよ。まあ、ちょっと、これはお祈り系なとこあるんだよね。どうしても CPU の、お祈り系なとこありますが、まずはホセビル、メラミを打っていく。打点よ。いい打点になるよ。怖いな、鬼面同士のメラバニー、今度は。そうそう、そうなっちゃうともうグダグダになっちゃうからね。はい、オッケー！いいよ。お前そっちに狙うんかい。さあ、メイベントソードはね、これね、ストーンマンが仮に立ち塞がったとしても、大打点です。ストーンマンはね、属性攻撃すべてに弱いんでね。はい、エレメントソードで大打点取っていきましょう。威力高いしね、普通に。いいダメージ出んな、やっぱ。さあ、ローガン炎武、これで悪魔系に当てていきたい。いけ、ローガン炎武。ローガン炎武、スルーしておくだ。連続攻撃。おい、それはストーンマンだ。うわぁ出たゴリ押すな。ゴリ押すな、お前。今、会心でゴリ押すな。素直に悪魔系統に当ててよ。さあ、鬼面同士怖いよ。メラパニ、やだ、やだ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 、ここやだ。おーっしゃー、いいよいいよいいよ。2ターン以内いけるよ。ローガの炎武頼むぜ。ローガの炎武でいけや、いける。バトマス走ればいけるでしょ、ちょっとか。これいける、いけるいける。決めろ、決めろ。すごいステップから、連続攻撃、頼むぜ。オッケー、せーの、はいよいしょ、オッケー。やったじゃん。よくいけた、よくいけた、2ターン以内で。すげえ、特攻よく取ったね。バトマスやつ当たってくれると思ってた。はい、こちらはね、3回以上眠らせるってやつですね。で、ちょっとね、考えてたんですけど、初回のクリア時に、僕はペナルティー愛称を使わなかったんですよ。はい、3体以上です、眠らせる条件。いけないほー！おーっと、1体かかったー！ゆりかご。これは後期に見た強力な技ですね。聞いたね。強体勢になんでそんな。暴れ主任もしかしたら眠らせることもできますからね。眠とで、グレムリンを入れることにより、ペナルティ相性を回避してたんです。ラリホを使えるのに。グレムリンってちょっと珍しくって、状態中チームに属していないんですよ。ラリホを使えるの中なんで。なんか挑戦ミスかね。はい。で、今回、ちょっとあえて、ペナルティ相性をちょっと発動させてみようかなって思います。で、相手もよく寝させる奴らが登場します。まあ、プテラノドンだけなんか違うんだよね。プテラノドンだけなんか違うんだよね。というわけでね、状態異常チームになりました。はい。ペナルティ相性の理由がね、まあ、ちょっと後で説明しますけども、これずるいよ。相性で素早さがアップしてるんだよ。そもそもペナルティ相性ってなんだよっていう人も、相性だからペナルティなわけないじゃんって思う方いると思うんですけど、これは僕が勝手に俗称で呼んでるだけです。はい。なんでかって言いますと、まあ、効果ちょっとね、今ポンって出すと思いますけど、こちらのチームのね、効果はこのようになります。はい。見てわかりません。状態異常を使いたいんですよ、こっちは。なのに、素早さがほんのちょっとだけ上がって、成功率が 20% 下がるっていうのは、20% 下がるっていうのは、あまりにもじゃないそれは。さあ、20% 下がったゆりかごの歌、どうだ？おい、聞いた！ 20% 下がろうが、寝るときは寝るのか。なるほどね。3回以上寝させるだけだから、まあ、しつこくやればね、多分大丈夫と思うけど。で、もう一つね、ペナルティ必殺技っていうのもあるんですけど、僕が言ってる中に。ペナルティ必殺技は、要は、ラリホーラリホーラリホーみたいに、まあ、全員ラリホーしようと思ったら、必殺技になるってタイプですね。よく聞くね。
カマッチそうか、効くか。カマッチなら効くか。はい。なのでね、まあ、これはペナルティでいいんじゃないかなっていうね。あ、ちょっと待って、あ、やめて煉獄長煉獄長、お前散々だな、お前。煉獄長散々な目に遭ってない、なんか。痛恨を受ければ冷たい香り食らうまで。で、ちょっと怖いのが、実はワンチャン削り切られるんですよ、このチーム。ワンチャン火力負けするんですよ。一応、暴れ後ろに、おー、いいね、ここで避けるのでかい、いい。よく避けたね、お前。回数 8% だよね、確か。8% でよく避けるわ。甘い香り来るよ。まあ、これはひどい香り。ダウンホール。まあまあ、ダウンホールなんで大丈夫でしょう。あと1回寝させればね、もう、あとは消化試合になってるんで、20% 成功率下がったとはいえ、あんま変わん、なんか、一つ言って、あんま体感変わらん。あれ、あんま体感変わらん。カマッチ全部寝た。まあ、カマッチは寝るからしゃあないな。あとはもう普通に攻めるだけなんですよね。まさかのもう攻めるだけなんで。まあ、簡単ですわな。消化試合ですよ。一つだけ言えるのはペナルティ相性だなと思ったんですけど、まあ、あんま体感変わんねえなって。あんま体感変わんないっすね、こうしてみると。まあでもさ、やっぱこういう状態異常があってこそ逆転の要素もあったりするんで、おい、聞いたな状態異常の逆転要素とかもあるんで、まあね、それが面白いところなんですよね。状態異常はこういうバトルの花ですよ。状態異常に頼りすぎて、なんかね、相手をね、やる気をなくさせるレベルの、ひどいゲームもありますけど、世の中。それはまあ置いといて、まあ、それはまあ置いときましょう。なんか来たんやけど。やめやめやめ。雑な攻撃法。いくぜ、ヒートサイクロン。むしろ連合部長、ヒートサイクロンが本体だろ、これ。そこそこ強いかな、これ。そこそこ、これが威力高いからな。ヒートサイクロンが本体なんだよな。まあ、若干クソ技化してるけど、弱点さえ取れば。弱点さえ取れば、煉獄長のあれ結構出る。え、あれ使っていいの？あ、使えるんだ。あ、じゃあ、はい。じゃあ、立体音響で。あ、使えんだ。そう。あ、使えんだ。これ使えんだ。知らなかった。行くぜ、立体音響、ビッグボン。行くぜー。あ、よいしょ。普通に勝ったわ。はーい、というわけで、ですね、別日です。この前までのやつを動画にしようと思ったら5分ぐらいだったんで、さすがに5分の動画をちょっと上げるわけにはいかないなと思うことで、ちょっと続きやります。いや、これメラのやつか。これなんか初見の時デンタサウルスとか入れたよね。あー、そうだな。メラで最終的には何かしら絶対メラなんだよね。だから、死に行動持ちかつメラを使えるモンスターで。ただ敵がしかさ、なんか強かった覚えなんだけど。そうだよ、これだよ。メラがあんま効かない連中でさ、そこそこ敵が強いっていうさ、きついきついきつい。一応考えがあります。いや、HP がね、あまりにもちょっと心もとないんですけど、一応これで考えて、初見の時よりは違うパーティーにしようと思ったんですけど、で、この敵の連中なんですけど、メラを普通に打ってダメージ稼ごうよと思っても、基本的にメラに交代性を持ってるとか、そんな奴らなんで、まずは、どうでもいい技で削る必要があります。なので、メタルスライムの痛手の刃、そしてカモメ返しですね。今回、このサーベルキッチンに用意した理由は、ちょっとね、考えがありますんで。このパーティーは嘆きの亡霊に基本的に打撃行くんじゃない？おっと、煉獄長だったわ。ごめん。メタルスライム？まさか会心か？あ、違う！マジか。まあまあでもね、大体後期は煉獄長が嘆きの亡霊行きますんで、それを利用します。なので、カモメ返しが煉獄長に行けばバンバンザー行くぜ！うん、だよね！基本的に嘆きの亡霊に行くよね。打撃耐性がね、嘆きの亡霊は打撃弱いし、煉獄長は飛行系統なんで、サーベルキツネがカモメ返しをね、どっちかに打てれば高打点。まあ大体サーベルキツネは賢いこともあって、ナイトウィッチは基本狙わないんじゃないかな。まあちょっとね、削り切られる可能性がちょっと怖いんですけど、負け筋はね、ゆりかごのたり眠られたり。まあバギマは大丈夫、全然大丈夫。踊る宝石も大丈夫。呪文は大丈夫です。はい。敵のね、結構メタったよ。今回ね、ちょっと、サクッと攻撃できるパーティーだからね。はい。炎の呪文、炸裂バカンで、このターンに一応スペシャルカード使えることを考えて、これです。耐久力低いんで考えてあるんですよ。対策は。まあ、ここはね、ラビエルですよ。はい、恒例のエロ。皆さん、エロです。はい、行きます。で、最終的にとどめをメラで刺すことになるんで、カモメ返しでガンガン削っていきましょう。
メラを唱えた。はい、おっとメラは誰打っても一緒だけどね。そう、メラはね、って待って、メラはね、ナイトウィッチやってるのが一番いいわ。てか、メラはナイトウィッチが一番、待って、これカモメ返し、もしかして、あれまさか、あ、ちょ、あの、煉獄長行ったらやばくね、キツネ、オーケーあ、次のターンメラメラで勝ちよ。次のターンもメラメラで勝ちです。で、よく考えたら確かにこのパーティー、煉獄長がナイトウィッチじゃないとメラはね、メラは。投げ切るボールはメラ100ぐらいになっちゃうし。まあ、さっきのオーロスゲーは別に賢いのか。賢かったのか。ごめんごめん。オッケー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 。もうね、あの、煉獄長が次怖いのは、あの、ゆりかご。ゆりかごで、寝ちゃうことなんだけど、大丈夫かな。あー、そうなる。あ、そうなっちゃう。なんか嫌な予感がするね、それは。それはちょっと良くない予感がしますよ、ちょっと。で、スターベキチェン、これカモメ返しすると失敗するんで、タップダンスです。ほぼ永久にタップダンスを踊り続けます、ここから。で、踊る宝石、今寝たのはね、なんか嫌な予感が、ちょっと待って、嫌な予感するんだけど、俺。ちょっと嫌な予感が見えてんだけど。まさかと思うけど、とどまどいながら攻撃しないでしょうね。まさかと思うけど、踊る宝石、お前、とどまどいながら攻撃するんじゃねえだろうな。は？嘘でしょ？あ、嘘でしょ？待って、これ嫌な予感が。あれ？今俺すげえ嫌な予感してる。最悪負けまであるし、とどめの一撃、これさ、あれちょっと、これ、とどめの、え？あれ？これ？これ最後の一撃もしかして戸惑いながら攻撃になるのでは？戸惑いながら攻撃になっちゃいそうなんだけど。眠っている。あれ？サーベルキツネ起きてるよ。あれ？サーベルキツネまさか！ちょっと待って！やめろ！やめろ！やめろ！とどまどいながら攻撃しないでしょうね。とどまどいながら攻撃しないでしょうね。とどまどいながら攻撃しないでしょうね。あのクソどれやるバカタネコのお、やるね。メタリーやるね。あれこれ、待って。これやりすぎたら死ぬ。あー、まあまあまあ。これやりすぎたら死ぬぞ、お前。まだ俺、メラ圏内に抑えてないからさ、俺、抑えてないと思ってるから、やりすぎたら死んじゃうよ。おい、頼むぞ。お前これ煉獄長行って会心出たら4桁いっちゃうからね。気をつけてね。おい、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 大丈夫、大丈夫。同じ、なんか、同じパターンになっていいけど。大丈夫。ここでメラで、はい。炸裂だー！バカだね、この。いいよ、いいよ。これメラメラで勝てるからね。もう、あれ、この光景どっかで言ったけど、もう一回言うわ。メラメラで勝てますからね。言っときますけど。頼むよ。次メラメラよ。わかるね。オドホーちゃん次第なら、メタズライムはほぼ先制すると思うよ。そりゃ。オドホーちゃん次第。いや、オドホーちゃん早いからいけると思うけどね、ジュエルちゃん。頼むぞ、ジュエルちゃん。メラタップダンス、メラ。さあ、あとは、メラを2体が当てるだけです。はい。さあ、なぜか、メタズライムに嘆きのボレーが早いというね、珍事が発生します。やだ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 。ここで負けんのやだよ、俺。さっきまでカツサンド食ってたから。ねえねえ、大丈夫？本当に大丈夫？なんか、メラ圏内抑えてるかどうかも怪しくなってきたな。こっちもこっちもね。はい。タップダンス、ダウンウォールかけていきましょう。はいは何頑張ってんだよ、そこ。メラのメラで勝ちです。なんならダウンウォールもしたよ。メラうえぇ、これ、大丈夫か？オドホーちゃん、頼むよ。オドホーちゃん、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 おーいおーいおーいおのおちゃん何してんだよマジで。え、ちょっと待って、そんなことある？ちょっと待って、ジュエちゃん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 、いいね。ジュエちゃん絶対お前メラ打てよ。先生メラ頼むよ。お願いします。先生メラお願いします。先生メラお願いします。おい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 おーい、やめろやめろ。おおっ、そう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 、ジュエちゃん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 、お前早いでしょ。ナイトウィッチとか投げ切る亡霊なんかよっぽど早いよ、お前。なん、分かってんじゃん、お前。投げ切る亡霊なんかよっぽど早いよ、オドホーちゃんなら。大丈夫、大丈夫、いけるって。いけますって。いけますって、ジュエちゃん。これさ、ジュエちゃんが投げ切る亡霊にさ、投げ切る亡霊に、メラ打ってもダメだよ、言っとくけど。ジュエちゃん？お、来たよ、ジュエちゃん。
行くぜ炎の呪文炸裂だ、やったー見せてくんじゃねえか。